遠藤保仁という男をですね語っていきたいなと、本当にみんなの憧れで、ワールドカップの時はやっとさんが監督に言いに行きましたからね。これでやってたら多分やられちゃうから元の定位置に戻しましょう。遠藤選手との初めの出会いはどちらになるんですか？僕が中学校3年生の時に鹿児島実業に練習に行った時に、もうやっとさんが試合にも出てたんで、2年生から選手権で見てましたね。すごい選手がいるなっていうふうに、その当時ももうスカウトの方々が見に来てたんで、練習場に。高2の時はもういましたね。フリューゲルスに決まるっていうのを僕も耳にしてましたし、鹿児島実業に入る時には何人か J リーグ候補がいたので、なので高校鹿児島実業に決めたっていうのもあるんですけど、やっとさんが高校時代から本当にみんなの憧れで、後輩をいじめるとかもないですし、本当にマイペースな先輩でしたね。遠藤選手との多分これは誰にも言ってない秘密のエピソードとかありますか？やっとさん桜島に住んでるんで、フェリーで毎回通われてるんですよっていうだけなんですよそれをさ、ほんと365日通ってたっていうのはほんとすごいと思いますよ。2000年に入団するんですけど、京都さんが、八戸さんも同じ寮に住んでて、先輩ですから、ご飯に連れてってくれたりとか、ほんとに車の運転が遅かったりだとか、ほんとマイペースなんだ。性格はどういう性格なんですか？穏やかですね。でもこと試合になるとやっぱスイッチ入るんで、冷静かつ沈着で、ワールドカップの時もやっと君のパスから僕アシストしましたけど、周りがすごく見えてて、パスここにくださいっていうボールをワンタッチツータッチで、送ってくれるんで、本当助かってましたよね。ヤトさんがいなかったらボール回らないですし、フリーキックも決めてますし、ワールドカップで。なんか遠藤選手のなんか印象的なシーンとかありますか？変わらないです。変わらないと変わらないですね。勝ってても負けててもやることは変わらない。ハーフタイムは普通に監督が喋る前にシャワー浴びに行って普通にこうひょうひょうと帰ってきて座ると、シャワー入ってましたよね。それを監督が待ってるっていう、それもやっと渋滞みたいな。ワールドカップの時はやっとさんが監督に言いに行きましたからね。デンマーク戦僕が左に行ったんですけど、ちょっとフォーメーション変えてやろうって岡田さんが監督が言われて、うまくあんまいかなくて10分ぐらい、やっとさんがちょっともうこれでやってたら多分やられちゃうから元の定位置に戻しましょう。そこも見てましたよね。やっぱり一番見えるところだったと思うんで、やっとさんが言いに行ってちゃんとポジションを修正して変えましたね。試合の流れを見てこれでは危ないなと思ったんでしょうね。松井さんが遠藤さんの一番尊敬するところってどこですか？パスの精度というか、もう本当に高校の時から変わらないことをずっとやってらっしゃるんで、すごいなっていうのと、ビールっ腹っぽくなってるんですけど、よくそれで走れるなと思ってそこはすごいなって思います。でも高校時代やっとさんが一番走れたんですよ。ワールドカップのメンバーは全員が走れるメンバーなんで、実でもやっぱ遠藤やっとさんはめちゃくちゃ走れてましたね。遠藤選手といえばやっぱフリーキックとコロコロ PK みたいなところがあると思いますけど、あれはやっぱり近くで見てても分からないものなんですか？やっぱ重心移動とか目線とか。スイス戦でスイスのキーパーにもやったんですよ。会場どよめきましたからね、めちゃくちゃどよめきました。観客が湧くっていう、だからそんだけやっぱうまい、ことをした、自分たち考えてないことをもうやってのけたっていうことに対してのその喝采ですよね。それはすごかった。あとやっぱシュンさんとヤットさんがフリーキック蹴る
練習するんですよ、代表とか、はい、練習終わった後壁をこう並べて、でキーパー入ります、奈良さんとか、はい、たまに僕とかも行くんですよ、たまに僕とか何人かの選手がこう行ったりとかして、で僕が蹴るじゃないですか、まあ、枠はそんな入んなかったりするんですよ、この枠の中に、はいはい、俊さんとやっとさんは8割入るんですよ、枠に入るだけじゃなくて全部ゴール入っちゃうんですよ、キーパーいても、その確率は本当すごかったですね。当時遠藤選手と多分中村選手が多分、まあ、プレーキッカーといえば代表でいたと思うんですけど、うん、あれってどうやってどっちが蹴るって決まるんですか。やっとさんと俊さんも多分話し合ってると思うんですけど、みんなその代表に選ばれる選手たちはフリーキック蹴ってる人が多いんですよ。でも代表になった時にはこの2人が立つだけで8割近く入っちゃうってなると、こっちの自信がなくなっちゃうわけですよ。実力の差がありすぎてへこんで逆に帰るっていうね。大きな声で怒ったりとか。やっとさんは声を荒げたこと一回もないと思う。でも頭の中では多分すんごいこのサッカー脳じゃないけど、サッカー脳はもう IQ はめちゃくちゃ高いと思う。なんか そういう考え方とかプレースタイルの選手で遠藤選手に近い選手って他になんか海外でも言いますけど出会ったことあります？いや、いないと思う。なんかやっとさんみたいな感じの、やっぱボランチってみんな海外はこう崩せる。でも田中碧くんとかがそんな感じなんじゃない。あ、ちょっと長谷部に似てるけど、やっとさんみたいなタイプも出てこないんじゃない。どんなにプレッシャーあっても、どんなになんか寄せられてても変わらずしっかり縦パスを入れれる、横パスじゃないけど正確な、落ち着きがある選手ってなかなかいないと思う。慌てないし間合いを持ってる選手。